空母龍鳳の本当の力お見せしたいと思います。火力艦の時代だな。最上のやつも頑張っているか。やったー、出たじゃん、うずきです。うーちゃんって呼ばれてます。お疲れ様です。水上規模艦みずほ水産いたしました。どうぞよろしくお願い申し上げます。
練習巡洋艦を甘く見ない。この方や雷装はだけではない。日頃のせい。後で感想聞かせてね。新鋭艦に使う兵装は私がきっちりチェックするからね。え？足が遅いって？しょうがないじゃない。そうだ。無事に母校に戻った艦載機の補修も感謝いたします。結構兵装はデリケートなの。少し服が傷んでしまいました。大したことはないのですが、